今年の収穫もとても順調そうだね。ああ、人手が足りなくて苦労していたのが、もう随分と昔に感じるよな。そうだねー。それにこの調子ならさらに畑を広げられそうだね。この丘一面に広がる小麦畑が見られる日も、もうそう遠くなさそうだ。よし、私たちも収穫を手伝おう。あら、村長、ここは任せてください。そうか、では任せるんだぜ。あれ、マリサにしては随分素直だね。ふふ、任せるところは任せる。それがうまくいくコツだと私も学んだんだ。うん、それは大切なことだね。しかし農業だけじゃなく、製造業もうまくいっているし、交易も好調だ。農村での畜産も始めたし、新区画に果樹園も作ったね。ああ。もうこの村に私が残せるものは、ほとんどないのかもしれない。マリサ。なので、最後の仕事としてこれを築きたいと思うんだ。あの建物だね。そうだ。場所はこの岬の突端にしたいと思う。川に囲まれているから、どこからもよく見えていいと思うよ。よし、ではこの最後の建物である教会を、この地に建造しよう。教会は住民が300人を超えて、町と認められるのに必要な施設だね。そうだ。なのでこの村を町にするのが私の最後の務めだ。今の人口が222人。300人まであと78人だよ。多くの人がこの地で平和に暮らせるように。さあ、最後の整備を進めていこう。うん、少し寂しいけど頑張ろう。さあ、マリサ、果樹園の方へ新たな住民がやってきたよ。随分とたくさん来てくれたみたいだな。そうだねー。どれどれ、なんと8人家族だよ。それは幸先がいいな、これまでで一番の大家族じゃないか。そうだね、でも独身の子供が3人もいるから結婚が続きそうだね。ならば家をたくさん作ればいいだけさ。みんなが幸せになれるように、慌てずに進めていこう。うん、そうだね。早速次の家もできたみたいだよ。家を建てていくだけだから順調だな。あ、でもこの家は新婚が入居したみたいだね。先ほどの移民の娘さんか。すぐに馴染んでくれるのは嬉しいことだな。なんだか余裕があるねー。酒場ももう建てたしな。あの頃は村人の熱気で私も余裕をなくしていたよ。こうして、この果樹園区画にも礼拝堂と露店も設けたし、家を建てるだけじゃなくて、生活も充実させないとな。それじゃあ、ここをもっと大きくしていく感じ？いや、ここは果樹園に従事する人の区画にしたいから。今はここまでにして、住宅区を新設したいと思うんだ。確かにここは果樹園もあるし、少し広々と使っているからね。それでどこにする気なの？ここにしようと思う。100人街から教会予定地を抜けて、さらに橋を渡った先。ここは村の中心からも橋でまっすぐ来れるし、なかなかに広い空間が広がっているので、新たな住宅区としてはいいと思うんだ。ここからなら製造業区画にも働きに行けそうだし、麦農家の農場ともなんとか連携できそうだね。ただ少し距離はあるから、住民の様子はよく見ないといけないな。とにかくどんどん家を建てていこう。村の輸送力も格段に上がっているから、次々に資材を運んできてくれてるね。あとは任せておいて大丈夫そうだな。そしたらちょっと農村に行こう。いいけど何かあったのか？あ、村長。豚がだいぶ繁殖しましたので、何頭か解体したいと思います。そうか、ずいぶん早かったな。豚はよく増えてくれますからね。荷車で運ばれていくんだね。いや、おうないな。それで豚からは何が取れるんだ？豚肉とサーロだよ。サーロって？豚の脂の塩漬けで、この地方ではよく食べるみたいだ。村長、こいつがウォッカのつまみに最高なんですよ。ミルクには合わなそうだな。当たり前でしょ。牛も増えてきたので解体します。
牛は自分でついてきて以来ね。牛からは牛肉と皮が取れるよ。牛肉か、だいぶ食も充実してきたな。では市場に早速並べてもらおう。そしたらこちらのお店には、牛肉、豚肉、鶏肉、羊肉を扱うお肉屋さんになってもらおうね。すごい品揃えだ。では、サーロは酒屋で扱ってもらおう。これでさらに酒が飲まれると思うと少し心配だけどな。ただみんな喜ぶこと間違いないね。ふ。でもこの市場も残る露店はあと一つ。ここはどうするの？ここは果樹が収穫でき次第、果物屋にするつもりだ。おお、それはいいね。これまたみんなが喜ぶよ。最初は想像もできなかったほど、この市場も品揃えが良くなったな。でも農村や新区画からは少し遠いから、それぞれに充実させていかないとな。そうだね。中央市場と同じとはいかないけど、みんなが生活に困らないようにしてあげないとね。あとは、食べ物だけじゃなく、靴や衣類も買えるようにしないとな。ユーリー爺さんのように出て行ってしまうのは、もうごめんだからな。マリサ、新しい住宅区の建設も順調に進んで、今5軒目を建てているよ。そうか。どうしたの？少し寂しくなってきた？こうして進むほどに別れの時が近づいているからな。持っといてもいいんだよ。いや、いつまでも私任せでいてはいけないんだ。マリサ。さあ、みんな建築よろしく頼むぞ。ははは、任せてください。露店の方も最低限の品物は揃えたから確認しておいて。どれどれ。村長、我々は先に上がります。おう、お疲れ様。酒場で待ってますよ。なら行くまで飲みすぎるなよ。ははは、それは約束できないですね。ふう、まったく。マリサ、こんなところにいた。霊夢か、何かあったか？新住宅区ができたから来てよ。とうとうできたか。この区画には合計9軒の家ができたよ。ご苦労だったな。そして、今9軒目の家に移住者が来てくれてるよ。そうか、最後の記念すべき家族だな。ちなみに、こちらのお宅ですが、マリサの指示ミスで、入り口が反対側になっちゃってます。あ、最後だというのにまたやってしまったんだぜ。どうやら私も干渉にふけりすぎたようだ。さっきから最後最後って何を言っているの？え、300人言ったんだろ？もう、何言ってるのよ。ほら、ここも新婚だし。ここも新婚。こっちも、こっちも。わわわ。9件中4件が新婚家庭だから全然人口なんて増えてないよ。え、あれ、おかしいな。もうしっかりしてよ。村長がぼんやりしながら徘徊してるって、村のみんなも心配してたよ。あわわ。私はもうてっきりこれで最後かと。もう、今まで人を増やすのに散々苦労してきたでしょうが。確かに。それで今は何人になったんだ？今は人口256人だね。34人増えたから、これまでにない速さだけど、目標の半分も増えてないよ。しかもこの新住宅区も、これ以上はあまり増やせなそうだしね。そうだな。よし。新たに架けたこの橋を渡った先にある土地。私は、ここに最後の住宅地を作るぞ。確かに広いけど、大丈夫かな。霊夢、私は決めたぞ。何を？これまでは家庭菜園付きの家を建てていたがために、どうしても広い空間が必要だっただろ？そうだね。だがこの村は今町へなろうとしてる。これまで建ててこなかった庭なしの家を建てる時だ。あるいは最後の建築物とは、これだったのかもしれないな。でも、それだけの人が増えるとなると、周辺施設も増えるし、かなりの大事業になるよ。そうだな、だが私はこれをやり遂げたいと思う。そして、多くの人が住む。平和な街を築くんだ。わかったよ、やろう。私も頑張るよ。
ありがとう。よし、そうと決まれば忙しくなるぞ。さあ、みんなと相談だー。